こんにちは。車に乗っていますが、今回も株の話です。前回までになんとか仕上げて行動復帰した株ですが、色々問題も浮かび上がりまして。まずは高回転息が吹けない感じ。キャブのセットが 50cc ノーマルのままだったので、普通に燃料が足りなかったのでしょう。とりあえずはニードルのクリップを2段下げてみました。これでスロットルを開けた時の燃料は増えるはずです。実際乗ってみた感じは、ほんの少しだけ良くなったかな、というところです。セッティング用にタコメーターをつけてみましたが、最速 8500rpm まで回して、70キロくらいでした。ちなみにタイヤも少し大きくなったので、メーター誤差のせいかとも思いましたが、GPS との比較では、ほとんど誤差はありませんでした。実速度と一緒のメーターというのもあれですが。ってことは、普通のメーターならプラス5から10キロくらいの表示、してるってことですかね？というわけで、伸びしろを残しつつ、キャブはこれでいいことにします。あとは、Amazon で買ったシフトペダルなんですが、かかとで踏む部分の角度がおかしくて、つま先で合わせると踏めない位置にあるんですよね。いずれ純正品を手に入れるか、つま先だけで操作するかですね。幸いつま先側は普通の形なので。なんで車の映像をしつこく流しているのかというと、気づいた方もいるかもですが、実は株を積んでいます。憧れのトランポ移動というやつです。バイクを車に積んで目的地まで行ければ、自転車代わりに使えたりするよなとか。余計な荷物を全部置いて走れるなとか。これがやってみたくて株に手を染めたと言っていいです。高さ的にハスラー50は入らなかったんですよね。ママチャリですら立てたままでは無理でした。商用とかのガチな車種ではないのでしょうがないですが。組み立て式のハンドルを選んだのは、積めない場合に分解すればいいという理由でした。というわけで、下ろします。タイダウンベルトを外して、軽いので無理やり向きを変えられます。ハンドルなしで下ろすのはかなりハードモードでした。普通のバイクだと多分事故が起きるので真似しないでくださいね。ちなみにですが、ハンドルつけたままでも積めました。わら。並べてみました。どうでしょう？盆栽も極まったなって感じですね。あと、試してないのは未舗装路ですね。じゃあ、行ってきます。で、砂利道を走ってるわけなんですが、オンロードバイクで砂利道に入ってしまった時の不安な感じが全くないです。小石を踏んでも不安定にならないです。ブロックタイヤのおかげなんですかね？
こんな感じなら軽い林道とかにも行けそうな気がしてきます。だらだら長期間続けてきた株シリーズですが、今回で一旦最終回となります。10万キロ超えの株でしたが、どうにか普通に走るようになりました。初めてのエンジンクラッチ&ロータリーシフトでしたが、慣れると結構面白いですね。ここからの耐久性は不明ですが、長く走れることを願います。最後までお付き合いくださり、ありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。